ゆっくりしていってくださいね。それと、もしよかったらカップケーキ食べてね。自信作なの。やられるところだったぜ。俺はこう見えて世界を股にかける商人なんだぜ。魔法の指輪、呪いのカフス、いわくありげなヤバい品などなど、新品盗品何でもござるだ。今までお嬢様の装備品周りは私がお世話してまいりましたが、これからはロイドさんにお任せするのがよろしいかと。うん、チョコレートもいい感じだったし、お願いしようかな。もちろんお任せあれだ。俺の見立てた商品を一度手にしたら、よそでの買い物なんかできなくなるぜ。さあ、俺様の何が欲しい？素直にねだってみな、お嬢ちゃん。ああ、アーナスさん、例のブツですが、修復のめどが立ちましたよ。例の？夜の君の封じ方が載っているという黒の書のことですよ。問題は、それが本物かどうかさ。黒の書の焦げから採取した繊維には、強力な火力魔法の反応がありました。こんな危険な魔法を使えるのは、人間ではありえません。だから、純血の妖魔の仕業だっていうのか。飛躍するにも程があるね。なんとでもおっしゃい。私の手に入れた黒の書こそが、初代聖書がいかにして夜を封じたかを描いた失われた聖典ですよ。これ 100% 間違いない。夜の君の封じ方が描かれた聖典か。よし、そこまで言うなら、このロイド様が一肌脱ごうじゃないか。先生、その黒焦げをどうにかするのに必要な品をいいな。闇夜の鱗粉、視界の花弁、それに精霊の雨露です。ジョーちゃん、俺の方でも商人仲間を当たってかき集めてみるわ。手分けして集めようぜ。ありがとう。でも、どうして協力してくれるの？そりゃ、高く売れそうだからに決まってる。それに、偽物だとしてもだ。研究者の先生が信じたとなれば、それなりの値がつくんだよ。黒の書は、金の亡者になんか渡しません。アーナスさん、あなたに差し上げます。ふふん、いい値で買うぜ。覚えておいてくれよ。おかわり。はーい。黒の書の修復ね。期待しないでやってみるか。そうでした、お嬢様宛ての荷物を預かっております。去るお方からです。なんで金庫なの？あ、失礼いたしました。こちらはリュリーティス様宛てでしたね。後ほど部屋に運ばせましょう。私に？ありがとうございます。ええ、届いてたんだ。いかがですか？この人が聖女？なんだか見たことあるような。何分昔の人物ですので、オリジナルの肖像は残っていないそうです。この絵もモデルを立てて描いたのでしょうね。おかげで
ホテルにぴったりな素晴らしい品を飾ることができました。ありがとうございました。うん、でもどうして急に何か飾ろうって気になったの？きっとお嬢様とリュリーティス様がいらしたからでしょうね。止まってしまった時の中にも新しい彩りが欲しくなったのでしょう。では止まった時か。アーネス様、私新しいレシピを発明したの。でも材料が足りなくて。それってカップケーキのかな？ううん、飲み物よ。オリジナルティーなの。アーナス様に飲んでもらいたくて。なるほど、飲み物か。また新たな世界の扉が開いてきたな。アーナスさんの勇気が試されてる。胃薬いるか？何か言った？うん、なんでもない。それで何が欲しいの？ハニードロップよ。夜に咲くお花から採取すると甘みが強いんですって。ハニードロップは花のある場所ならどこでも採取可能ですよ。わかった。で習ったのだけれど、聖典はヨーマが焼いたと聞いたわ。教授の持つ黒の書が本物だったら、きっとヨーマや夜の君にとって困ることが書いてあるのね。開けっぱなしなんて不用心だな。メモがある。何々？リュリーティス様へ、新聖書就任の記念の品として教皇庁よりこちらの金庫が届いております。大切な品を入れるのに役立てるようにとのことでございます。支配人より。金庫が記念品って相変わらずセンスないな。血を吸うんだ。血をすすれ。生きた。フッテンすがる。ハッテン吸っていいぞ。フッテンすがる。血を吸うんだ。フッテンすがる。貫く。発展。
吸っていいぞ。吸っていいぞ。は
シアルフィエリア。グノイスリエルヨーペン。
私が花探しってなんか変、柄じゃないよね。一緒に行こう。我が剣道、血を吸うんだ我が剣道。見切った。はっ、ふっ、ふっ、吸っていいぞ。ふっ、せいさん落ちろ。ふっ、せい、つらぬ。かわいい花、こんなの咲いてるなんて気づかなかった。蛇用狩りではそれどころじゃないもんな。そうだった、このハニードロップでリュリーティスの新作ドリンクが炸裂するんだったな。頑張ろう。ハニードロップ、役に立った？ええ、とっても。ねえ、アンナ様、ハニードロップを使った新しい紅茶、飲んでいかない？ほら、カップケーキは眠くなっちゃうからってなかなか食べてもらえないでしょ。でも、飲み物なら多分大丈夫よね。これは断れない流れ。どうする、嬢ちゃん。お嬢様、決断の時でございます。分かった。飲むよ。飲む。チョコレートティーです。さあ、どうぞ。派手にやらかしちゃって。こんなこと言ってやるなよ、バカ。大丈夫か、二人とも。私は大丈夫。リュリーティスは？せっかく美味しくできたのに。血が出てる。これくらい平気よ。ちょっと破片で切っただけ。ダメだよ、ちゃんと手当てしなきゃ。ほら、手を貸し。お嬢様、このハンカチをお使いください。後片付けは私がいたしますから。リュリーテスの血。アーナス様、あのね。何？これ、チョコレートティーに使った幻のチョコのかけらなの。お茶にするには足りないけれど、とても美味しいチョコだから、よかったら食べてみてね。ハニードロップ、役に立った？ええ、とっ
ハニードロップを使った新しい紅茶飲んでいかない？ほら、カップケーキは眠くなっちゃうからってなかなか食べてもらえないでしょ。でも飲み物なら多分大丈夫よね。ダメかしら。これは断れない流れ。どうする、ジョーちゃん。お嬢様、決断の時でございます。うん、分かった。飲むよ。飲む。やったじゃーん。リュリーティス特製オリジナルチョコレートティーです。さあ、どうぞ。派手にやらかしちゃって。そんなこと言ってやるなよ、バカ。大丈夫か、二人とも。私は大丈夫。リュリーティスは？せっかく美味しくできたのに。血が出てる。これくらい平気よ。ちょっと破片で切っただけ。ダメだよ、ちゃんと手当てしなきゃ。ほら、手を貸し。お嬢様、このハンカチをお使いください。後片付けは私がいたしますから。リュリーテスの血。アーナス様、あのね。何？これチョコレートティーに使った幻のチョコのかけらなの。お茶にするには足りないけれど、とても美味しいチョコだから、よかったら食べてみてね。私のよそ行きの帽子を知らないかしら。クローゼットにあったはずなんだけど。いや、知らないな。教授、知らない？私は未確認生物的なものしか興味ありません。泥棒に聞いたらどうです？商人だっつってんだろ。なくし物結構じゃないか。新しいものを買うチャンスだぜ。で、どんな帽子が欲しいんだ？ん？新しいのはいいんです。よそ行きの帽子なんて使う予定もないし、ただちょっと気になっただけだから。私の方でも注意して見てみましょう。私も探してみるよ。ありがとう。帽子はホテルの中にあると思うの。見かけたら教えてね。リュリーティスったら、こんなところに置きっぱなしにして。うわっ、待て。寝床になってる。
くれたのね。あらら、待っててね、こいつ叩き起こすから。このままでいいわ、こんなに気持ちよさそうに眠ってるんですもの。そんなこと言ってたら、大事な帽子このまま巣に持ってかれちゃうよ。いいわ、帽子はこの子にあげる。リュリュってばお人よしだな。あら、人のこと言えないじゃない。そうかな。そうよ。ほら、お客様が来たようですよ。待っていましたよ、エージェントアーナス。ヨルドに血を奉納する？これでよしっと。エージェントアーナス、私に聞きたいことがある様子ですね。そりゃいろいろあるよ。世間的にはなんで夜の君が倒されたことになってるのかとか、他のエージェントは何をしてるのかとか。でもあんたたち教皇庁って秘密主義っていうか、聞くだけ無駄っていうか、まともに答えてくれたことないじゃないか。忘れたのですか、ここは夢の中、嘘がつけない空間ですよ。いいの、そんなこと言って質問攻めにしちゃうよ。どうぞ。世間的には夜の君は初代聖女に倒されたことになってるよね。私もこの島に来るまで夜の君が生きてるなんて知らなかった。どうして事実を伏せているの？では夜の君が今も健在で、世界を二度とは覚めぬ常しえの夜で覆い尽くそうとしていると発表しろと。世界が滅びると知れば人は絶望します。その絶望が世界の寿命を伸ばすことはないでしょう。そうだよね、最後にどちらか一つ、あなたの問いに答えましょう。それじゃあ、聖女がどうやって選ばれるのか知りたい。聖女って結構昔の人だよね。その血筋がちゃんと残ってるかなんて、実際は怪しいもんじゃないの？リュリーティスだって直系の家柄じゃないだろうし、聖女に選ばれるのって何が決め手なの？確かに聖女に選ばれるのにはある重要な要素がありますが、それを知ってどうするつもりです？そりゃその要素が台無しになれば、リュリーティスは聖女失格になるから。しまった。夢の中でのあなたは輪をかけてバカ失礼、輪をかけて正直者ですね。バカって言ったな、今バカって言ったな。言いました。お詫び代わりに言っておきますが、リュリーティスが聖女に選ばれたのは彼女が邪妖を引きつける体質だからです。
リュリーティスは妖魔に好かれる魂の持ち主なのですよ。こればかりは誰にもどうしようもありません。そっか、いいアイデアだと思ったんだけどな。時間ですね。うん、いろいろ聞けてよかったよ。ありがとう、ヨルドの巫女。私に礼など必要ありません。私はただ魔剣の番人として役目を果たしているだけですから。まあ君にとってはそうなんだろうけどさ。それでは次のデスタン。